京都市交響楽団オーボエ奏者の戸田裕太です。京都市立芸術大学の学生だった頃に3年間京都市ジュニアオーケストラに所属していました。ジュニオケに入団した理由ですが、ほぼ毎月京都市交響楽団のメンバーからレッスンを受けることができ、演奏会では広上さんが指揮してくださるということを知り、こんな贅沢なことはないと思い入団を決めました。ジュニオケ時代の思い出ですが、ドボルザークの8番やショスタコーヴィチの5番、三角帽子などその時演奏した曲ですとか、京京のメンバーからのレッスンや広上さんからのアドバイスなどが今でも鮮明に思い出すことができ、いい経験だったなと思います。その当時のジュニオケメンバーとは未だにオーケストラの現場で一緒になったりですとか、京京の演奏会に好きに来てくれたりだったとか、今でも交流が続いていることはすごく嬉しいです。とてもいい環境に身を置けていたんだなと改めて感じます。京都市ジュニアオーケストラは能登半島地震で被災された方々に演奏を届けるためにクラウドファウンディングに挑戦しています。広上さんや石川県のジュニアオーケストラの皆さんと共演することで、京都市のジュニアオケのメンバーもとてもいい経験になるんじゃないかなと思います。この演奏会を実現するために頑張っているジュニアオケメンバーの応援をどうぞよろしくお願いします。